薪ストーブや暖炉ってほんと温まりますよね。けど毎年薪の確保が大変で、手間暇も費用も大きな問題ですよね。そこで紙予作。なんと紙予作を使えば新聞紙をリサイクルして紙の薪を作れるのです。紙の薪は木の薪と同じくらいの熱量があり、1時間半ほどかけてゆっくり燃焼します。木の薪の補助材として併用することで燃料費を大幅に節約できるのです。紙薪は薪ストーブをはじめとした各種ストーブ、バーベキュー、キャンプファイヤーやアウトドア、ハウス暖房機などいろいろな用途で一年中ご利用いただけるのです。紙薪の作り方はとっても簡単です。新聞紙を20枚程度用意します。1枚ずつ水に浸してほぐします。新聞紙が柔らかくなったらケースの隅々まで厚さが均等になるように詰めます。次に押し型を乗せ、ハンドルを持ち、徐々に体重をかけて水分を絞り出します。水分が出なくなったらケースから引き抜くように取り出します。はい、紙薪の完成です。1週間から10日ほど風通しの良い場所で十分に乾燥させてからご利用ください。新聞紙はパルプが原材料なので燃やした際に害があるなどの報告はありません。また新聞紙をリサイクルしているのでエコロジーにもつながります。紙予作を利用してみていかがですか？薪の確保に苦労してましたが、紙予作で助かってます。新聞紙の薪は木の薪のように長時間燃えるので薪代が節約できて捨てます。節約、簡単に作れる、いろいろに使える、安全でエコロジー。お財布にも環境にも優しい紙薪作り機紙予作でエコロジーな生活をお楽しみください。